ここは享保か、それとも元凶。運気軍の軍旗を実行してわかるわよね。彼女を行かせちゃダメ。目を覚ませ将軍。貴様は決まってこんな戦いに己が身を投じる。今のようにいつも逃げることを知らない。おかしいと思わないか。敵でありながら俺は貴様の仲間よりも貴様のことを理解している。フーレイ、この怒り懐かしい。勝利ではなく狩りそのものだ。そうだろう飛翔。まさか、どうしてあなたが。確かに死ぬところをこの目で見たのに。という弱肉強食は詭弁に過ぎない。私を揺さぶることはできないわ、風霊。キングレイの怒りに任せて殺戮を働き、戦友を知らせた。電撃将軍、お前は同盟の信頼を裏切ったのだ。その行いは意味物と何ら変わらない。まさか意味物の血を引いていたとは。時が来れば彼女は同盟の敵となるだろう。軍機軍、陣を組め。貴様はためらうことなく新たな主の軍隊に加わった。そうすれば自由と尊重を得て認められると思ったからだ。どうもそれは間違い。私に恐怖を植え付けようとしてるのね。でもこれはただの幻に過ぎないわ。来られたのですね、騎将様。戦士が帰ってきた。戦士が来ない。騎将、巣に帰る時だ。どれだけホリジンを憎んでいようが敵対していようが、俺なら貴様が考えもしなかった道を示それが私のために用意された道。もう一人のあなたになれって。そうだ、俺と貴様は似ている。どちらも戦いのために生き、戦いのために死ぬ化け物だ。答えは言うまでもないわよね。断るわ。言っただろう。皇族も法理もただの故障に過ぎないと。貴様は誰にでもなれる。やりたいことは何でもできるのだぞ。全てを受け人は貴様に服従する。奴らを殺すも、先週に付き従わせるも、好きにすればいい。その名が先週の歴史に刻まれるか、あるいは大敵の名簿に記されることになるか。全ては貴様次第だ。分かってないわね、フーレ。あなたは私が何を望んでるのか全然分かってない。まだ子供だった頃、老主の無知と鎖から逃げるために私は初めて自分の手を血に染めた。どこに向かってるのかもわからないまま、私たちは走って走って走り続けた。そして両軍の追跡から逃れられたと思った時、空を飛ぶ女性、一人の運気軍に出会ったの。それで貴様の希望は叶ったのか。残念ながらクールーの仲間たちを解放しようと彼女を連れて故郷に戻った時、そこに残されていたのは大地に開いた底の見えない大きな穴だけだった。それから私は運気軍の仲間と光の軌道を何度も追いかけ、その光が落ちるところを数えきれないほど目撃した。そして少しずつ理解していった。あれは願いを乗せた流れ星なんかじゃない。あの荒野の出現は救いようのない世界と無数の世界の消滅を意味しているんだってね。私は天球の神に祈ったわ。もう流れ星が落ちるところを見せないでって。でも神は答えてくれなかった。そうだ、あの神々は決して答えない。俺たちが互いを憎み殺し合う。知れないわね。で、あなたはどんな願いのために戦っているの、フーレ。天上の星々を、オリジンが確保できる野原にするという願いのためだ。さらに貴様は、いつの日か誰も流れ星が落ちるところを見なくてよくなるように、一人でも多くの人が私と一緒に生きて妖精に帰れるようにするためよ。私とあなたは似ている。どちらも戦いのために生き、戦いのために死ぬ化け物。あなたの言う通りよ、フーレ。だから天に祈るの。たとえ神々が答えなくても、遵守の矢尻が化け物の心臓を貫くように。私が見えてる流れ星。雲がごとく空を覆いて泉州を守らぬ。最後までこの誓いを守り抜く。その変装を暴いて自分の無能さを分からせてあげるわ、フーレン。狼は全てのホリジンと古族の心の中に潜潜んでいる。ひとたび終わればそれは貴様を食らうぞ。懺悔するといい。ランドゥの名のもとに氷説を超え気づきしこの志朽ちることはない。うちは甘く見ないで。おお、さすが師匠。今こそ真の剣術を見せるとき。左に青龍、右に白虎。ミルクティーはやっぱり最高。虫に刺されちゃった。目の前のあいつに甘えていけば生き延びることはできない。死のあなたに命を奪ってこそ永遠の繁栄を手に入れられるのだ。叫ず悔やまず全然ダメね。反則の記録を開始する。遠くに行くためならどんな手段でも全部使ってやる。ありがとう。ちゃんと自分も守ってね。振らせて慈悲を壊せてやるわ。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。遅い。真の剣術を見せるとき、青龍逆光、ミルクティー最高。くらえ。ランドゥの名のもとに氷説の志は朽ちることなし。刃に貫かれる感覚を味わうがいい。これはこの700年で唯一感じたもの。そう、苦痛だ。全然ダメです。遅い。遠くに行くためな手段を選ばない。ありがとう。ちゃんと自分も守ってね。とっておきを食らえ。この身を矢尻と上昇不敗。大将は定まった。死んでる神の時間だ。もんね。爪と牙はとっくに鋭さを失ってるわ。全然ダメね。清流逆光ミルクティー最高。くらえ。ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。あんたを練習台にしてあげる。記録開始。遠くに行くためなら手段を選ばない。ありがとう。おおすごい。矢尻とする上昇不敗。やっは大将は定まった。迷いはない。全然ダメね。この程度稼ぎさまだ上がるか。英語の運勢遅い。ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。10人は相手できるよ。今こそ真の剣術を。清流逆光ミルクティー最高。くらえ。来なさい風霊。恐れひるまず。全然ダメね。くらえ尽くしてやる。もう一人前だもんね。上昇不敗。大将は定まった。手段を選ばない。ありがとう。ちゃんと自分も守ってね。氷雪の志は朽ちることなし。獲物が逃がさん。来なさい風霊。恐れひるまず。全然ダメね。神聖狩りの時間だ。矢尻とする上昇不敗。大将は定まった。ほとんど自滅じゃない。迷いはない。全然ダメね。ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。最終目標の出現。恐れひるまず。全然ダメね。遅い。まだあがるか。中に行くためなら手段を選ばない。感謝する。来なさい風霊。迷いはない。全然ダメね。遅い。覚悟しろ。この身を矢尻とする上昇不敗。大将は定まった。しては強者を率い弱者を飼っていた。今我は貴様の真珠を武器にその名を獲物とする。なら私はその変装を暴いて自分の無能さを分からせてあげるわ、フーレン。オオカミは全てのポリジンと古族の心の中に潜んでいる。諸悪に追われ、それは貴様を食らうぞ。最終目標出現。全然ダメね。立ちなさい。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。素晴らしい時はさようなら。正義はここにある。目の前のあいつに甘えていけば生き延びることはできない。死に抗い命を奪ってこそ永遠の繁栄を手に入れられるのだ。迷いはない。遅い。記録開始。遠くに行くため手段を選ばない。あら優しいね。落ち着いて。狩りの時間だ。一切を投げ返れ。食われる前に尻尾を振らせて慈悲を壊せてやるわ。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。全然ダメね。立ちなさい。覚悟しろ。素晴らしい時さようなら。ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。この程度。刃に貫かれる感覚を味わうがいい。これはこの700年で唯一感じたもの。そう苦痛だ。落ち着いた。この身を矢尻と上昇不敗。大将は定まった。面白い。呼吸するその感覚覚えてます。素晴らしい時さようなら。英語の風情。あなたの爪と牙はとっくに鋭さを失ってるわ。遅い。全然ダメね。立ちなさい。我が命に従え。全員死刑。矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。全然ダメね。落ち着いて。来い。素晴らしいとさようなら。小説の志は朽ちることなし。遠くに行くためな手段を選ばない。あら優しいのね。恐れひるまず。遅い。最終目標出現。全然ダメね。立ちなさい。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。逃がさん。落ち着いて。迷いはない。遅い。記録開始。全然ダメね。進入狩りの時間だ。素晴らしい時はさようなら。の名のもとに小説の志は朽ちることなし。恐れひるまず遅い。この身を矢尻と上昇不敗。大将は定まった。全然ダメね。最終目標出現。正義はここにある。迷いはない。遅い。全然ダメね。立ちなさい。上昇不敗。大将は定まった。全然ダメね。落ち着いて。陸に行くためなら手段は選ばない。ありがとう。ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。落ち着いて。小説の志は朽ちることなし。来なさい風霊、恐れ消えます。遅い。立ちなさい。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。覚悟しろ。来なさい風霊。迷いはない。遅い。全然ダメね。最終の出現。落ち着いて。恐れひるまず。遅い。全然ダメです。素晴らしい。さようなら。立ちなさい。遠くに行くためな手段を選ばない。ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。呼吸するその感覚覚えてみる。矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。この身を矢尻と上昇不敗。大将は定まった。来なさい風霊。迷いはない。遅い。全然ダメね。落ち着いて。記録開始。全員死刑。来なさい風霊。さようなら。矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。恐れひるまず。全然ダメね。立ちなさい。ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。彼を追われてる。迷いはない。正義はここにいる。落ち着いて。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。恐れひるまず。遅い。全然ダメね。素晴らしい。さようなら。覚悟しろ。落ち着いて。最終目標プレイ。全てを飲み込め。逃がさん。迷いはない。全員死刑。この身を矢尻とする。上昇不敗。大将は定まった。狩猟ごっこはここまでよ。ほとんど自滅じゃない。この身を天上の威光、心中の狼、あたしに力を。飛翔不墜、上昇不敗。は定まった。私の敵はいつだって自分だけよ。将軍、目が覚めたんですね。彼らの言い分を聞いてみましょう。